私の役目は王子を守ること。かの者に力を。かの者に力を。ここが正念場ですな。かの者に力を。魔物なんかに負けてられるか。かの者に力を。者を守りたまえ。これ以上好きにやらせはしない。負けられぬ。かの者に力を。そんなところにいていいのですか。増援か。このままでは囲まれてしまい。させん。さて、バルディアの奴らなど皆殺しだ。見つけた。なぜ民間人が。しつこいですわね。あの人帝国兵に追われてます。このままだと
状況はわからないが助けるぞ。行くぞ。畳みかける。はっだ来光の刃、地球なぜ。突撃。これで終わりだ。受けてみろ。強くなったことを実感するな。
た出てくるのか。しかしこのまま分かっている。